い、いきますね。今日はですね、指数をします。2の2乗かける2の3乗は、じゃああなた何個でした？2の何乗これだ、うん、2たす3で2の5乗となります。これいいですか？2が共有できますね。簡単すぎるかもしれないけど、いいですか？おい、そっち大丈夫、うん、じゃあ次、2の、じゃあ3乗割る2の2乗はどうなりますか？はい、そっち2だよね。だから2の3引く2で2の1乗です。掛け算はここの指数は足し算になります。割り算は引き算になります。いいですね。じゃあ2の2乗割る2の2乗は、はい、次何ですか？0、なるほど。1、どっちですか？1ですね。そりゃそうですね。2、2、2、2、同じもんで割ったら1だというのは小数になりました。だけど君はなぜ0と言ったかというと、根本的な間違いをしているのか、ここで0を言いたかったのか分かりませんが、とりあえず 2-2 で割り算を引き算で 2-2 で2の0乗でございます。で、2の0乗は1です。0乗は1となります。いいですか？ということは、ここで余談を知ると、3の0乗は、はい、何ですか？5の0乗は、で、問題は0の0乗です。これはですね、なしという答えと、ウィキによると、これをじゃあ1にしようという答えがありますが、一応僕は1にします。これ1回ですね、1でやったらですね、全校からクレームが来ました。これは、解なしとかいろいろ言ってましたけど、まあ、難しく考えるとこの可能性もあります。だから一応とりあえず0乗は1と覚えておきましょう。まあ、0の0乗は学校によって教えるかもしれませんけど、とりあえず1と覚えておきます。じゃあ次行きましょう。じゃあ2の2乗割る2の3乗は、はい、左利きの人、はい、何ですか？2分の1ですね。ところが割り算は引き算でしたね。2引く3は、そうなんです、2のマイナス1乗は2分の1です。知ってました？知ってた？ああ、そうです。わかりました。割り算は引き算だから、2の2乗割る2の3乗は確かに2分の1です。これはわかりますよね。で、2の2引く3で2のマイナス1乗です。で、2のマイナス1乗というのは2分の1のことを指しています。いいですね。じゃあ次いきます。2の2乗の3乗は、じゃあ、はい、どうぞ、布施君。うん。そうです、2の2、3が6になります。これ掛け算です。2の2乗が3つあるから、まあ2の掛け算は足し算だから、2たす2たす2で2の6乗でございます。よろしいですね。次いってますか？で、次です。じゃあ2のマイナス3乗は、はい、布施君どうなる？よくできたんですけど、まあ、どう考えたか知りませんが、とりあえずこれはこう分割します。要するに2の2乗の3乗かけたんだから、今度は逆です。このマイナス3を分割します。もちろんマイナス1の3乗でも結構でございますが、こうします。そうすると8のマイナス1で8分の1でございます。分かってきましたね。今どんどんさりげなく指数を拡張しています。あ、書く時間ありますよ。そしたら一応ここまで書きますか？まだ次のステップがありますけど、書きます？それとももう消して次行っていいですか？どっちがいいですか？書く時間ください。はい、じゃあ書いてください。ではですね、いよいよ2の、あ、ルート2は2の何乗でしょうかという問題。知ってますか？あ、長田坂さんですね。次、知らないですね。いや、ルートを外すにはどうしたらいいって習いました。あ、なるほど。まあ、もう一個ルート2をかけるのもいいんですけど、そうすると話が複雑なので、もうちょっと簡単にルートを外したんですよ。そうなんです。 それでいいんです。2乗をしましょう。こうします。で、そうするとですね、ルート2の2乗は何ですか？2の1乗ですね。すみませんね。2の x 乗の2乗はどうなりそうですか？さっきまでのルール2の何乗？もう一度いくよ。2の2乗の3乗は2の 2×3 だから2の6乗でした。はい、そしたら
2x でございます。こうですね。したらこうなったら x の値は何になりそうですか。な、何入ったらここで等しくなりますか。 x は、まあ、1と 2x が等しくなります。そう、2分の1なんだ。そう、あんまりマイナスなんだから気にしなくていいよ。結局これで、実はこれ t と言います。この2と2は t と言います。 t が等しくなったんで、t が等しくなれば、まあ、これちょっと別にいいんですけどね、要するにこの2を約分するみたいなことしていって、2の2で x は2分の1になります。ということはルート2は2の2分の1乗ということを学んだんです。初めてですね。初めてですか。はい。そしたらルート3は、はい、何ですか。あ、3分の1ときましたか。2分の1です。2分の1です。やられましたね。その証明はどうするかというと、ルートを外すためには、そうです、二乗性は分かりますな。これ実体が分かります。そうすると ルート3の二乗は3、これで 2×2分の1ですね。ああ、だからこの等号、等号まだ怪しいですが、31で等号正しいです。こうなります。ちょっと、まあ、ちょっと本当ちゃんと左辺と右辺でいこうとしないでください。はい、そしたらルート5は、はい、もう一回チャンス与え、そうです、5の2分の1、こうなります。よろしいですね。ついてきてる。はい、こういうです。じゃあこれで2分の1分かりました。気になるのは、じゃああなたの言った2の3分の1乗です。これは初めてですよ。これは3乗根2と言います。3乗根2、はい、読んで、どう、3乗根2ね。したら7の5分の1乗はこのルートでいけばどうなるね。5乗根7になります。で、次いくよ。そしたら、4の6分の1乗は、はい、6乗が何？ 4、そうね。そしたら、嫌だな、うん、さあ、3の4分の1乗は、はい、次、そう、4乗根、ここにちっちゃく4で書くんだよ、いい。そして、じゃあ、嫌だな、そうするのがいいんだよな。11の7分の1は7分の1乗、7乗根11ですね。あ、すみません、7ですよ。あ、書いてもいいですよ、はい。そして、次、13の11分の1は、はい、そう、11乗根13、もうなんか分からない数字になりましたね。ということです。で、もういいですね、読めますね、はい。ということになります。いいですか。じゃあここまでちょっとメモってください。はい、ルート A、 3乗根 A、 ルート A を A、 これに入れてこの枠をまとめなさいっていう問題です。で、これは一応注意します。参考書のやり方と僕のやり方違います。僕のやり方やってください。こうします。まずルートは何乗でした。例えばルート2は2の2分の1でしたろ。で、大丈夫、そうだね、いいね。で、ちょっとすみません、これ別にします。そうするとね、これ見てね、 A、 3乗根 A、 ルート A はまず分数に直します。2分の1です。こうします。いいですね。ルートは2分の1。そしてそれを一個一個括弧をかけるって小学校のルールだったね。小学校でそう習った。だから、3乗根は3分の1だから、3分の1で2分の1にします。そう、2分の1をそれぞれ書きます。もう3乗根は3分の1にします。いいですね。そして A の2分の1、これ2分の1と3分の1で6分の1です。あ、すみません、こうなります。あ、すみません、 A がちょっとダメですね、9になってますね。そしてこの6分の1をそれぞれ書きます。そうするとA の2分の1、A の6分の1、ルートは何乗やった、何乗やった、ルートは何乗やった、いや、6分の1ね、ルートは何乗やった、もう一度いくよ。ルート A は A の何乗ですか。そうですね、2分の1でしょ。ということは2分の1かける6分の1は12分の1です。で、掛け算は何乗やった。
そうです。だから A の2分の1足す6分の1足す12分の1です。さあこれは中学受験ですね。はい。いくらですか、布施君。2分の1足す6分の1足す12分の1。おお、さすが。さすが、それは子供。いいね。こうなります。だから答えは4分の3というのが入ります。もちろんこれを A の4分の3を、A の3乗の4分の1にして A3 乗4乗コンってしてもいいし、4はちっちゃい角ですよ。もちろんこれを入れ替えて、4乗コン A でそこに3って書いてもどっちでもいいんですが、こういうことになります。別に入れ替えはいいです。いいですね。そしたらこれをちょっとメモって、後で、プリントを出します。はい。質問ありますか。最後に行こう。はい。ルート A は A の何乗ですか。そうですね、大丈夫ですね。はい、ということです。